まあどうやらなんか1個乗せの方がいい台と2個乗せの方がいい台と、両方ありそうじゃないですか。うん。あれ、お、ノーマル。アリとノーマルリーチで大当たりをゲット。奇数図柄揃いで大当たり後は時短のギンギラモードへ突入となります。はい、当たりました。まあ一応最初右打ちで消化してみたいと思います。で、重複入賞の数を数えながら、これ出玉測ることはできますか？アリとは右打ち時の大当たり出玉を計測。消化時間は2分36秒で出玉は1308個となりました。大当たりが終了し時短のギンギラモードへ。はい、今ですね、100回時短に突入したんですけれども、はい、確変ということですよね。これ確変図柄で当たるとこの右打ちの100回時短に突入すると。ちょっといろいろ微妙に違うんですけど、違うの？奇数図柄で当たると、まあ時短に突入します。はい、で、まあ偶数で当たってもラウンド中にクジラッキーを捕まえたりとか最後にサムが出たりとかしますと、時短に突入します。で、まあ突入率は2分の1。2分の1。もうこのあれですよね、右打ちっていう表示が出たら、突入ということで、おなじみのこの紫の画面になれば、時短状態というふうになります。簡単だよね、上に出てるからね、文字がね、しっかり読んどれば。そうですね。で1回突入しますとこれが今度は3分の2でループするので、しかもこの消化がすごい早いんですよ。すごい早い。まあここのまずスルーを狙って右打ちます。スルーを通過しますと、この小出地がここだったかな、上ですね。あ、こっちか、こっちが、これが回りまして、小出地が当たりますと、こちらの今度ベロの方が開きます。そこに球が入りますと、このアタッカーが、開きまして、で、V に入りますと、ここに V があるんですけど、これ大丈夫ですか？すごい奥の下の方にあるよね。複雑なように感じますけど、打ちっぱなしにしてたらもうほぼすぐに当たります。あ、そうですか。はい、わかりました。はい、では早速やってみたいと思います。お願いします。この現在の釘の状態ですと止め打ちは効くと思われますので、ちょっとやってみますね。はい、お願いします。はい。スルー通過しました。通過しました。はい。回ってます。今当たりました。ベロ開きました。下開きました。はい。今僕が何をやったかと言いますと、ベロに拾ってからベロに拾う瞬間を見ててください。拾ってから4発打って止め、まあこれの繰り返しです。ベロに拾ったら4発打って止める、で1秒ぐらい待って打ち出すと。そうですね。ここが開いて入ってったら、その後34発多く45発ですね。45発、4発か5発のどっちかがいいと思います。まあ5発が無難かな。今ドンピシャですね。あ、1個目が入ってからってことで、割とすぐ次の電柱、ちょっと今早かったんですけど、1秒ぐらい待ってそうだね。そうですね。カッチンぐらいね。割とすぐ次の電柱開きますんで、まあこれがベストのタイミングなんですけど。今増えてますよ、ちなみに球が。ここは何個昇級なんですか？10個じゃないかな。10個？いや違う、分かる、ちょっと自信ないですなわけないよな。10個は多いね。10個はない。3個か。全て3か。でもこんだけ拾う個数が多ければね、今ベロで2個下で3つですから15個でしょ。で打ち出しが7、8個だとすれば1回につき6個7個ぐらい増えますからね。そうですね。大きいですね、意外と。うまい完璧じゃないですか。今2個拾って下4個。今一生懸命やってるでしょこれ邪魔してるわけじゃないからね。説明してくださいじゃあ私が説明して、入ったら、じゃあ私が数数えてこうタイミングしっかりね。はい、今
ベロで1個で下で1234で下で V。 はい、ちょっと注目しようか。はい。私の台なかなか当たりそうにないんで、時間計ってもらえますか。さあ打ち始めます。はい。ギンギラモード中の大当たりとなった有戸。連チャンの鍵はラウンド開始間もなく訪れるギンギラチャンス。奇数図柄が揃えばギンギラモードが継続となります。いいな、有ちゃん。はい、いっぱい当たって。いや楽しそう。ホールでね当たると嬉しいんですけどね。これは今昇格のチャンスをやってるってことです。そうですね。これで奇数が当たれば時短継続です。まあでも大体偶数が揃うんですよ。大体偶数が揃う、でまあこっからです問題は。こっから問題。この連打硬くなれ分かんないですけど、連打動いてる。動いてる。大変な勢いで。ちょっと気合足りないんじゃないの。気合入れてる。気合入ってないよ。もう決まってると思ってるでしょ。もう当たった瞬間に決まってると思ってるでしょ。思ってます。そうですね。はい。まだチャンスありますか。ありますよ。あります。あります。お、さあここですよ。これが2回目のチャンス。真のチャンス。マックスまでいけばいいんですね。はい。俺がやる、俺が。私の気合を。どうだ。これですよ。これですよ。うまいね。気合ですよ、気合。また勘違いしちゃう人が出てくるから。ということで今クジラッキーマックスまで行ったんですけど、これでまた時短継続になりました。ってことで連チャンがほぼ確定ということですね。ほぼ確定です。はい。いやー楽しそう。いや楽しいです。で今の継続率が 66%、っていうことですよね。見事昇格した有戸は再びギンギラモードへ。止め打ちしながら当たりを待ちます。さあ止め打ち手順をね少しやっていきましょうか。閉まってから1秒ぐらいしてからまた打つと、今ここ今ぴったりだね。今6発打ったね、有ちゃん。6発打って4発入ったよ。1234567。7発打つと2発今ちょっと遅い。1234566。6発ぐらいがいいかな。そうですね。1秒待って6発ぐらいぐらいでいいと思うんですよ。今7発だったけど6発ぐらいがいいね。止め打ちの結果、2連目は20回の開放で84個、3連目は16回の開放で98個の玉笛となりました。